選手、大谷選手、ここはちょっとこうクリアしきれずというところをアメリカが逃さなかったということですね。日本のミスをしっかりとついてきたアメリカ、さすがでしたね。さらにここはボールを奪われて、これがハットトリックとなります、ロイド選手。いや、小島さん、しかしこう本当に隙を見逃さないアメリカの攻撃ですね。そうですね、まあ、あの日本の焦りっていうのがね、そのまま出てしまったような感じですよね、はい、失点の場面はね。